私は村をより良くしようと頑張った。パンを作って人口を増やした。村を守る壁だって作った。ベッドをたくさん作った。なのに、すまない、村人たち、守って、あげられなかった。一晩でほぼ全員ゾンビだ。私はゾンビ化した村人全員をここに連れてきた。私の手で殺すことはできない。すまないな。ここで安らかに眠ってくれ。日に焼け死ぬのも、私に倒されるのも嫌だろ。短い間だったが、一緒に暮らせてよかった。じゃあな。私はこの家を去る。残った村人二人でなんとか、うまくやってみせる。